ほとんど自分で裁量を決めなきゃいけない時間になる。自分をどう見つめ直せるかってとこで決まると思うんですよ。自宅受験なんかもう偏差値当てになるわけないやんけ。大東文化大学のね偏差値を上げてやろうとかここで何をチェックする、ここで何をチェックするっていうことをちゃんとランドマークをつけていかないと、うん、本当にダラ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 。うちの塾で言うと平均が92時間1位が 99.5 時間お話題始まりました、もてちチャンネルです。さあ、いや久しぶりにやってまいりました。いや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 もういきなりもう会った瞬間上からですなんでやっぱりもうね10万人 YouTuber ですから、まあ、まあまあただ呼びの方がただ呼びの方が、いやいや何ですか、いや登録者数と再生数が一番合ってないチャンネルそうなんです、あの皆さんからね、あのなんでお前のとこはそんな再生されるのに登録者がそんな少ないんだと、まあ、よう言われるんですけども、一番合ってないチャンネルあの親御さんたち、あの Google にログインをしていただいてですねチャンネル登録というねボタンを押していただけるととても喜びますので、よろしくお願いします ね。そしてもうこの半年ぶりなんですけど、実はここに来るのが、え2万人記念の時以来。マジっすか、半年っすか。半年経ちましたよ。いやーなんかもう毎日やってるぐらいですけど、そうそうそういっぱい出てたのにねあんなにたくさんやってたのにそうですよね、いろいろあって開業医になり、そうですね、そしてなんか T シャツ買ってこれは伝説のこの世に一つしかないはい、クマクッキングさん見てますか、すごいなんかめちゃ高い額で、ね、オークションでT シャツ1枚に20万って20万、もう各 YouTuber のために投資したようなものですから確かに柴田もねネタにしてましたからね。そうですね、もうただただシャープクマクッキングってつけれるっていうそうなんですよ、すごい。そんな細井先生ですね、はい、今回はですね、いや今ね結構自粛期間とか学校行けないとか、はい、いろんな嘆いてる人たちいると思うんですけど、はい、夏休みまでにどうやって勉強したらいいんすかみたいなのがやっぱりね多くて、なるほどね、そこいつもの毒舌でいやーけどどうなんですか、この時期、はい、逆に差つく時期じゃないですか。あ確かにそうですね、ねえもうこんだけ自由時間が多いわけですから、うんそうですね、逆にこうね学校だったりとか塾で拘束されてて、まあ、逆にねその自分でその裁量を決める時間っていうのが少なかった今までに比べて、うんうん、このコロナ禍だとどうしてもほとんど自分で裁量を決めなきゃいけない時間になるっていうかなってますよ ね。だからテクニカルな今年はね受験スタイルが求められるんじゃないかなと思いますけど、テクニカルな受験スタイル、テクニカルなねだからやっぱりその当たり前ですけど学校とか塾がある程度指南をしてくれれば、うん、大きく道を外れることっていうのはないし、はい、まあ逆にねそれに乗ってればある程度の成績とか勉強時間で担保できると思うんですけど、うん、こうやって例えば一日中ね、まあ、家で勉強しなきゃいけないとかそういう日がまあ連日続くと、まあ、はたまたね少し傾きが間違った方向に行ってしまうと、うんうんうん、それがねやっぱどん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 拡大していくんですよね。ゴールは向こうなのにこっち向かって進んじゃってるよって、あまあね森鉄も経験あると思いますけども、どういう経験いやなんか いませんか、例えばあれですけどね受験で合格したいのにいきなり英検受け出す人とかいますよね。はいはいはい、いますね。ねいやどうしたみたいなあとお母さんとかからね、はい、英検とか TOEIC は必須ですかと、はいはい、いやまあまあねその今共通テストの時代になればもしかしたらその連動性というかね、うん、まあ、あのシンパシーやシナジーがねあるかもしれないですけれども、ちょっと過去のね状況でそれはなくないかと。そうね、いますね時々ね TOEIC 受けるんですけどって質問しに来る浪人生いますそうですね、どうしたみたいなね、はい、運転免許でも取りに行くんかみたいなねそういうレベルの、まあ関係なくはないですけどやっぱりスタイルが違うからね、はい、要するにキックボクシングの試合出るのにねなんかこう柔道の練習したってあんま意味ない、ね、同じ格闘技かもしれないけれどもっていう話なんですよね。だから、まあ、この夏までのまあ過ごし方っていうのはやっぱり自分をどう見つめ直せるかってとこで決まると思うんですよ。なるほど、はい、結局要は塾とか学校に行けるっていうのはこれ自分で自分を見返す時間を無視できるんですね、うんうんうん、要するにこう自分の苦手なところとか、まあ、強みとかそういったものを分析するって普通の人からしたら結構辛いことだと思うんですよ。そうですね、ね、やっぱり自分ができないところをね、まあ、自分でも露呈するのって嫌ですし、うん、ましてや人から指摘されるあるいは模試でねそうやって、まあ、あらわになってしまうってやっぱり、まあ、心身的に負担があることだと思いますけど、これをねこの模試もない授業もないこの時期っていうのは自分で行わなきゃいけないっていうのが大変ですよね。模試もないんですもんね本当ね。そうなんですよ、河合塾どうなってんですか実
宅受験自宅受験なんかもう偏差値当てになるわけないやんけそうなんですよ ね本当にあれ自宅受験でみんないや分かんないですけどねどうやってるんですか、まあ、とりあえずお茶で似た問題調べるんじゃないですか講師にはちゃんと届いてますね模試自体はあ届いてます模試にははい来てますけどあなるほど丸付けはしろと どうやってやってんだろうと思って結果みんなどうやって出すのいやまあそのそれはもう郵送あまあいろいろそのなんか出し方は何通りかあるみたいなんですけど、はい、そのうちの、まあ、塾の場合はちゃんと先生がいるので、はい、ちゃんとそのズームをオンにして、はい、要するにまあ目の前でね、まあ、言うなればそのカンニングっていうかね、はいはいはい、そういうことができないような状況を作ってやってるんですけど、なるほどなるほど。もう正直だってね、あんなのもうエンタメで適当に満点取ろうとするやつとか絶対いるじゃないですか。絶対いると絶対いますよね。絶対います。でなんかね、大東文化大学のね偏差値を上げてやろうとかもう絶対いるじゃないですか。もうね、手上げチルドレンたちがみんなでね、はいはい、こ う, ね、こう満点狙いに行って大東文化大学第一志望で書きまくるみたいななんかやりそうじゃないですか。はい、てか俺が高校生だったらやりますよ絶対だから、まあ、そうなっちゃうとね、偏差値全体の信憑性がね、まあ、そこのなんかバグをねちゃんと修正 AI とかがしてくれるのか分かんないですけども、うんうん、もうそのね離れ値みたいのをちゃんと消してくれるのか分かんないですけど、だからそこら辺がちょっとね、やっぱ僕らも評価しにくいですよね。そうですね、確かに分かりづらい。うん、だから夏まで、まあもうね、もうだから梅雨入りましたから、夏もうなんてね、あと1ヶ月2ヶ月ですけども、うん、まあ、どれだけその自分ができてない部分とか、要は自分が足りない部分っていうのをちゃんと自分で見つけられるかっていうところに帰着するかなと思いますね。そして必ず短いパラメーターで目標値を絶対設定していかないと、うん、もう持たないんで、はいはい、模試があれば模試っていうものがあったりとか、ね、例えばね、塾通ってたらなんかね、頭に小テストがあるからとか、うん、そういう一個一個のね、うん、まあ、小石が置いてあったと思うんですけど、はい、今それが全部取っ払われた状況だからこそ、うん、ね、要は自分から小石を置きに行かなきゃいけないっていうことですよ。そうだから自分からその飛び石をちゃんと置いていって、うん、ここで何をチェックする、ここで何をチェックするっていうことをちゃんとランドマークをつけていかないと、うん、本当にダラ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 。そうですね。ね、まあ、勉強時間はやってるかもしれないけども、その要はチェック機能が破綻すると、うん、まあ、そうするとさっきも言った通り道がずれてた時に戻れないとね、はい、いう状況になってしまうと。そう、ね、まあ、そうだから、まあ、言うならうちの塾とかはもともとオンラインやってたんで、オンライン切り替え早かったんで、うん、そうコロナ禍のおかげで生徒はねすごい増えちゃったんですよ。なるほど。そうですね、そうです。やっぱりそのチェック機能っていう意味で親御さんも不安になりますよね、うん、ずっと家にいると。逆にね、家にいる時ほどお母さん見てますから、うん、もう不安でしょうがないですよね。あ、そうか、目の前にもそうそうそう、やってねえやつがいる学校で居眠りしてるのは見えないですけどね、なるほど、家で居眠りしてると目の前にいますからね。なるほど、そこ重要ですね。まあ、じゃあ小石はやっぱ参考書でつけていくっていう人が多いんですかね。まあそうですね、だからやっぱりその自己チェック機能みたいのってやっぱりどうやって作っていくかって結構難しいと思うんです。だって自分に自分をテストするってやっぱりそれは甘くなりがちだし、うん、っていうところなんですけども、けどやっぱり成績伸びてる人に限ってそういうのが本当にうまい、うん、だから例えば模試が大きな石だとしても、その前に小石を自分でその模試にシミュレーションした模試に近い環境で自分で問題を解いてみるとか、あとはアトランダムに例えば問題集から問題引っ張ってきて自分で問題解くとか、まあ、あとは過去問解くとか、そういうことを自分でしますよね。そうね、そうだからそれって別に実は人の手を借りなくてもできることなんだけど、僕らは要はこの甘えてるんですよね、この素晴らしい環境に、うん、その素晴らしい環境が、まあ、河合も駿台もね、まあ、都市もよく分かんないですけど、みんな要は今できない状況なわけですから、はい、だからそういう環境に甘えてたものを今度は自分でやらなきゃいけない、うん、つまるところやっぱりその自分でできる人が今年は勝つし、うん、そうね、そう今まではそう予備校とか塾とか学校ねの話を真面目に聞いてる子も、うん、まあ、良かったとは思うんですけど、そういう子はねいきなり野に放たられるわけですから、うん、そしたらねもうコンパスもない状態でどっち進めばいいかわからないと、はいはい、けれども今までずっと自分の、ねね、手元のコンパスを見ながら自分の方向性を確認してやってた子っていうのは今年強いですよ、うん、なるほど、自己管理ができる人が強いと。まあそうですね、結局毎年強いんですけど、うん、やっぱりそれをこの要は、まあ、言うなればお金でカバーしてた人たちがいるわけですよ。あ、確かに。そうですね、なるほどなるほど、うん、まあ、例えば塾に行くとか、まあ、その家庭教室つけるとか個別教室行くとかね、うん、そういう方法でカバーしてる人たちはたくさんいると思うんですけども、そういったところの部分が要は少しまあ希薄になってくる、うんうん、自分のウェイトっていうのが増えてくると思った方がいいと思いますね。そういった形でやっていけばですね、そう僕も自由になったからね、免許系といくらでも宣伝していいっていうね。わあ、ありがとうございます。そうだった。そうか、もうね、いやいちいちねこの人ほら当心の話とか振るともうねカットするんですよ。そうそうそう、もうね、そうピー入れたりとか、ピー入れたりとか、ねえねえ、本当チンケな男なんだ。
本当にねちっぽけな男だよ本当にと思ったらねこんななんかビッグになってしまう。いやいやいや、なんかもう親の気持ちですよ親ね、育てられましたからね。いやいやもうそうそう、いやあのね、あのクソめんどくさいけど早めに取っといてよかったなと思って。いまだに9万人いる森哲チャンネルの3、4位ぐらいに俺の動画があるっていまだにやっぱりありますからね。そうなんですよ、皆さんがねちょっとまあちらっとね何のこいつって見ていただければ知名度は、ね、上がりますから。でメジュー系列に入ってる人がねどれだけいるか、いやいるかもしれないですよ本当に。だからまあそういう意味ではね、そのまあ今ほら武田塾さんとかね、はい、いろんな YouTube 界隈の教育系の人たちと一緒に仕事されてて、もうね水を得た魚のようじゃないですか。どうしたんですか。いやどうしたんですか。でなんかまあ手かせ足かせがバーンと外れた。なるほど、ね、なるほど。ぜひね小石の位置をね医学部受けるので知りたい方はですね、細井先生がいるメジュケイトをですね、ぜひよろしくお願いします。そうですね、まあ一例出しますけど、うちの塾あの勉強時間報告っていうのがあるんですよ。1週間のね、うん、勉強時間報告があるんですけど、受験生まあ大体今うちの塾でいうと平均が92時間週で、週でつまり学校も塾もないからね、うん、だから1日大体13ぐらいですか。13でいくと81なんで、もっとか、うん、13.5 ぐらい。すごいですね。そうですね、1位が 99.5 時間先週は本当に100時間勉強法。そう、はい、本当にだからそんぐらいやってる人がいるってことを見てる方には知ってほしいです ね、うん、そうね。そうだから自分が何時間やってるのか分かってるって話なんですよ、うん、結局数値化しなきゃそのデータ取れないんだから。じゃあこのね今回まあ成績が悪かったから、じゃあどこに問題があったのかって数値化しないと振り返れないよね。そうだね、うん、だからそういうのをちゃんとやるかっていうのは自分でもできるはずなんですよ、うん、一応塾に入んなくたって。そうですね、そうだからみんなやってくださいっていうもんですね。なるほど。とかして、今回細井先生にね夏休みまでどうやって勉強すればいいのかっていうのを聞いてみました。ありがとうございました。クマクッキン。クマクッキン。いいオチ。